はい、ゆたぽんです。最近ね、もうほんと髪がね伸びすぎちゃってね、犬みたいになってきてね、いい加減切りに行きたいんだけどね、もう年末で混んじゃってね、ちょっと電話してはけてもらおうかと思ってるんだけど、できればね年内には切りたいとは思ってます。で、今回はですね、大動脈解離の手術ストレッジ、手術ストラテジー。ね。これについてちょっと質問を受けたので、それにお答えしようかなと思います。まあ、質問の内容としてはね、大動脈解離の逆行性解離。逆行性解離で、遠位キューブからの逆行性解離に対して、まあ、上行置換しますか、トータルアーチしますか、フローズンエレファントを入れますか。まあ、3択だよね、大体ね、その3択。で、まあ、それをね、教えてくださいと。まあ、どうしますかと。で、まあ、質問者さんはね、まあ、トータルアーチプラスフローズンエレファントで、まあ、6時間から8時間ぐらいかかりますかねって書いてあるんだけど、まあ、それぐらいだったら標準の手術時間かな。僕だったらまあ、4時間で終わるけども、まあ、一般的なね、ご施設さんとしては、まあ、標準的なお時間なんじゃないかなと思うし、まあ、それぐらいで終わるんであればね、何を選んでもいいのかなと思うんだけども、僕の基本的な考え方、これをね、ちょっとね、教えちゃいましょう。僕のね、大動脈解離の基本的な考え方は、救命第一。まあ、これに尽きるんですよ。で、大動脈解離の時でね、基本的に何で死ぬかって言ったら、破裂。上行大動脈ね、主にね。まあ、大動脈の破裂で死ぬ。もしくはマルパーフュージョン。ね、臓器拒絶で死ぬ。この二通りがあるんだけども、まあ、圧倒的にね、やっぱり破裂の死亡の方がね、まあ、多いんじゃないかなと思います。破裂関連ね。特に上行大動脈。だからね、基本的には上行置換っていうのが基本のストラテジーに入ってくるんだけども、大動脈解離のね基本的な手術術式っていうのは、まあエントリー切除っていうのが基本の術式になるんだけども、まあ、だから上行大動脈にあれば上行大動脈のエントリーを切り取って人工置換する。キューブ大動脈にエントリーテアがあればキューブのエントリーを切り取ってキューブ、上行キューブ置換をするっていうことになる。最近流行ってるのはその、まあ、下行からのね、逆行性解離に対してどういう形でね、手術をしていくかっていうことなんだけども、ね、僕はね上行置換でいいと思います。で、上行置換とキューブ置換を比べて、手術死亡が変わらなかったとかね、まあ、成績が変わらなかったっていう報告もあるんだけども、やっぱりそこはね、厳密には比べられないよね。上行置換で終われる症例っていうのはね、上行に提案があって、それ切り取って終わりっていう話だし、キューブ置換までやる症例っていうのは、まあ、キューブまで提案があったりとか、まあ、拡大手術でキューブをやる症例であったりするから、元のベースの状態っていうのがやっぱり違うわけだから、まあ、そこでね、手術成績変わりませんよって言っても、やっぱりなかなかそこは、うまくね、RCT みたいな感じでね、結果出せないと思うし、で、手術時間も伸びるし、循環停止時間も伸びるし、輸血量も増えるし、そうするとマンパワーもかかるし、で、僕のね、基本的な考え方として、手術、まあ、手術っていうか、緊急手術ね、救命のための緊急手術っていうのは、できる限りミニマムに終わらせるべきだと思ってるんですよ。それなんでかっていうとね、特にね、大動脈解離。大動脈解離っていうのは、解離した状態のまんま手術できるわけじゃないんだよね。まあ、これ前も言ったかもしれないけども、まあ、CT を取った段階から手術してる時点で、手術終わった時点っていうところで、解離のね、フラップの状況とか、真空と偽空の割合とか、その、臓器血流っていうのがどうなってるかっていうのが、全く評価できてないんですよ。最初に CT 取った時点から。だからね、とにかくミニマムな手術で、侵襲を小さくして、とにかく早く終わらせて、ICU に返して、
安定した状態に持っていくっていうのを僕は基本的な考え方にしてます。で、例えばね、上皇に提案があってね、そのでも前例僕は9部地下行きますっていう先生もいらっしゃるんだけれども、それはちょっとやりすぎなんじゃないかなって正直思います。で、そういう先生たちの話を聞いてるとね、例えばその上皇置換で終わらせたら、その、まあ、縫ったところからね、テアが起こっちゃってっていうのをね、経験しました。じゃあ、それまで何例経験したんだろう、この先生はと思って聞いてみると、10例やってたら1例そういうのが起こったんでって、10分の1でしょ。で、それで万が一なんかあればね、例えば、それはね、リドゥでトータルアーチすればいいし、リドゥのトータルアーチってね、定期手術に入れ込めるからそんなにリスクが高くなんないし、まあ場合によってはね、デブランチティーバーでもいい場合も多いし、だからね、どうとでもできるんですよ、生きてしまえば。だから死んじゃったらもうどうにもできないからね。だから救命するためには何をするかって言うと、やっぱり上皇置換。だから僕は拡大手術はしないし、でエントリーアンノーンタイプ、いわゆるその上皇キューブにエントリーがない、遠位キューブから下降にかけてエントリーがあるんじゃないかっていう、いわゆる逆行性乖離ってやつだね。逆行性乖離に対しても僕は上皇置換だけします。で、上皇置換だけするとそれはただ単にタイプ B 乖離になるだけだから、だから破裂だとかそういうのはなくなるわけ。ただね、タイプ B 乖離によってね、それによってまあマルパーフュージョンが起こったりする分には十分 T バーで対応できるし、だからね、僕はね、あえてトータルアーチする必要性っていうのはあんまりないと思うんだよね。で、フローズンエレファントもね、まあ悪い主義だとは思わないけども、ショック状態のダイセクションにやるっていうのはね、非常にね、リスクが高いんですよ、これが。で、ショック状態っていう時点ですでに脊髄虚血が起こってる状態なんですね。脊髄に虚血がある状態で、しかもまあまあ、真空義空がね、分かれてしまって、場合によってはルンバールとかその肋間動脈とかがね、まあ飛んでる場合があるね。そこで義空のフローがなくなっちゃうと、それこそ余計血流が、義空に血流がなくなっちゃうし、で上皇置換に比べて圧倒的にやっぱりね、トータルアーチ、フローズンエレファントの方が遮断時間っていうかね、循環停止時間は必ず伸びます。だからね、より普段のトータルアーチでフローズンを使うより、フローズンエレファントトランクを使うよりも、はるかに脊髄虚血のリスクっていうのは高くなると思うから、僕は基本的には帰りにはフローズンエレファントトランクは使わないし、で、しかもね、特に近位の方にね、エントリーがあるって言ったら、まあ事例でもなんか何例かやっぱり報告がされてるけども、やっぱり義空の中に入れちゃう可能性ってあるわけですよ、見えないから。義空でデプロイしたらもう目も当てられないからね。だからまあそういうことを避けるために、基本的には僕はトータルアーチするんだったら、もう普通にエレファントランク入れてトータルアーチして、で2期的ティーバーにつなげていくっていう形でやらせてもらってるし、まあそれはあくまで、キューブにエントリーがあるっていうのが前提だよね。上皇にエントリーがあれば上皇置換、キューブにエントリーがあればキューブ置換で、アンノウンタイプ、上皇にもキューブにも目視ね、範囲内にはありませんよって言ったら、もう上皇置換で上皇大動脈の破裂を防ぐと、それで終了でね。よく僕もね、手術中にね、言われたことありました、麻酔科の先生にね。よく副音でね、副音が結構やっぱり手が早い先生なんかね、副音の時間っていうのがすごい長くてね、まだ冷えないのなんて言って言いながら待ってたりするんだけども、まあそういう時にね、麻酔科の先生がね、先生その待ってる時間だったらキューブ変えちゃったらとかって言われてね、先生だったらだってキューブ変えられるでしょすぐにって言うんだけども、まあ時間的にはね、確かに副音の時間使ってキューブって置換できるんだけども、早ければ手が早い先生はね。だけどもやっぱりね、止血とかね、そういう循環停止時間とかっていうのを考えると、やっぱりね、全く同じっていう手術にはならないんだよね、上皇置換とは。同じ症例でね、上皇置換とキューブ置換とどっちが早いですかって言ったら、もちろん上皇置換なわけだし、早いってことはやっぱりその分人工心肺時間も短いし、循環停止時間も短いし、早く ICU に帰れるし、
状態の確認ができるし、安定した状態で管理ができるし、だから僕は救命のために上高置換をファーストチョイスにしてます。で、あとはね、その若いからね、トータルアーチしておこうとか、そういう施設もあるみたいなんですけども、これもね、やっぱりおすすめしません。あのね、その時の状況によってね、その選ぶなんていうの、選択肢を増やすっていうのは緊急の時にはね、僕はやっちゃいけないと思うんだよね。もうね、とにかくね、ブレちゃう。そのまあ、もちろんオペレーターによってもブレちゃうし、まあそのね、患者によってもね、やることがブレちゃったら、まあ、何やってるか分かんなくなっちゃうし、で結局後々ね、フィードバックもかけられないから、違うこと毎症例毎症例ね、違うストラテジー、違うことやってたらね、フィードバックもかかんないから、もうね、決め打ちでいいと思うんですよ。で、若い人なんかはね、別にそれこそ本当にね、ちょっと経ってリドゥトータルアーチなんて別に何のリスクもなくできる手術だし、場合によってはTVerで逃げられるし、でそれ考えたらね、僕は基本的にはね、トータルアーチは積極的にはやらないかな、大動脈解離に関してはね。まあね、これはね、非常にやっぱりね、その質問者さんもおっしゃってたけども、深いんですよ。いろんな考え方もあるし、いろんな結果も出てるし、だからね、まあ迷うのはね、迷うと思うし、だけどね、やっぱり、まあその施設でね、もうバチッと、これやるってもう決めて、やっちゃった方がいいと思います。ちなみに、うちの手術志望は、だいたいね、2% から7% の間をフラフラするかな。もううちはね、来た症例全部救命に向かって手術やるから、どんなに破裂してても心麻しながら手術に突っ込んだりするから、まあそういうふらつき、年によってかなりふらつくんだけども、まあね、日本の手術の死亡率はだいたい 10% から 12% ぐらいだっけな。で、アイラットだと15から 20% ぐらいあるのかな。世界はね、やっぱり日本の方がやっぱりまあ成績がいいからなんだけど、だからまあそうは言ってもね、日本の成績がいいって言っても 10% 死ぬ手術だよ。まあ手術までね、病院でセレクションかけてる病院もあるんだけども、それでもやっぱり 10%、 日本全国で 10% 死ぬ手術、10% 死ぬ手術に拡大手術しようっていう人の考えがちょっと僕は分かりません。まず救命を考えた方がいいんじゃないですかっていうお話でした。まあいろいろね、これについてはね、賛否両論あると思うんだけども、まあなんか議論があればね、コメント欄までお願いします。それじゃあ、バイバイ。これについてはね、本当にいろんな考え方があって、いろんな発表も出てるんだけども、結局ね、最後に言ったようにね、これだけ高い死亡率の手術に対して本当に拡大手術した方がいいと思いますか？それじゃあ。